小春おはよう。おはよう。小春、おいしいもん持ってきたったさかいにご飯にしようか。はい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 。小春ね、ずっとヒート期間でおむつしてたんですけど、昨日は外したままで一晩寝てみましたけど、血の跡もないんでもういいのではないでしょうか。まだっぽいですけどね。ご飯する？ここ神戸犬と猫のご飯屋さん、これを昨夜から解凍しておりましたよ。これ入れて、そして春がもうベロンベロンしてなぜこうえらいなぁ、ビシッとまで出るやん。理想的やん。理想的な待ち方してるやん、小春。あれもう一個、あれこれか。そしてカスピ海ヨーグルト。うん。で待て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 。よし。
ごちそうさまでした。これこれからおいで。